ってくる日なんですよ。あんまり出ないと冬気味に噛んでくる。お腹空いてたのか。さっき取れたのもね。でもない。6時ぐらいか。7時ぐらいか。まだまだな。ちょうど出てた時に言ってたから。7時ぐらい。辛抱だぞ、お前。もうなしよ。こっちだと。